お元気ですか？ヨゼフです。数学記述式問題の解説ですが、入試問題ではなく、アスナロ数学を解説します。では、始まり。アスナロ数学第5問、後半です。問題は同じで、y イコール x の2乗プラス x プラス1分の x の最大値と最小値を求めようです。前半ではですね、実数解条件を使って解きましたが、後半では別の解と別解を考えていただくということになっております。はい、その別解ですが、とりあえずですね、与えられた式の分母を払って整理しますと、丸1のような式ができまして、で、このままではですね、x の二次方程式なんかよくわからないので、倍分けするんですね。で、倍分けそのうち x イコール0の時 y イコール0。これは定数になってしまいます。倍分けその2。x が0ではない時、x ノット0の時 y ノット0。で、この時、丸1の式は、二次方程式といいますか、二次式なんですが、この時、丸1の両辺をですね、y で割ります。すると、x の2乗プラス、y 分の y マイナス1倍の x プラス1イコール0、点点点丸2とこうなりまして、これを一体どうしたらいいものやらっていうところですね。さて、別解はですね、要するに平方完成を使って、括弧の2乗を作り出して、実数の2乗大なりイコール0という性質を使うって、そういう解き方なんですけれども、丸2の式をよく見ながらですね、両辺に x の係数を2で割って2乗したもの、つまり 2y 分の y マイナス1全体の2乗をですね、勝手に付け加えるんです。で、左辺はですね、4つの項になりましたけど、最初の3つ分がですね、全体として括弧の2乗なんです。で、括弧 x プラス 2y 分の y マイナス1括弧の2乗。で、イコールにしまして、右辺の方はですね、自分で勝手に付け加えた 2y 分の y マイナス1括弧の2乗と、左辺にあったプラス1を移行してきてマイナス1ですね。その次に使う理屈がちょっと重要なんですが、左辺は明らかに実数の2乗で大なりイコール0なんですね。それと等しい関係のある右辺もですね、もちろん大なりイコール0なので、そこから右辺を取り出すんです。取り出して大なりイコール0とします。で、それを点点点丸3としました。はい。丸3の式はですね、y についての二次不等式ですね。で、左辺うまい具合に、簡略化されまして、いや、途中で、分母払ったりしてますけどね。まあ、最終的には、3y の2乗プラス 2y マイナス1小なりイコール0になって、因数分解もできます。ということで、マイナス1小なりイコール y 小なりイコール3分の1ですね。で、1、2より、まとめて書くと、マイナス1小なりイコール y 小なりイコール3分の1ということですね。あともう少し、あと始末のですね、計算待ってますが、ここ原則的にこれでも答え出たんですよね。はい。あとはですね、第5問の前半でも説明した内容なんですけれども、最小値マイナス1なんですが、その y イコールマイナス1の時の x の値もですね、元の式に戻って計算し直す。ただそれだけの話ですよね。はい。丸1の式に戻ってきて、y にマイナス1を代入して x について解くと、x イコールマイナス1、1上がりですね。続いて最大値3分の1でも分かってるんですが、y イコール3分の1の時の x の値も計算しなければいけない。前半でもしつこく言いましたが、丸1の式に戻ってきまして、y イコール3分の1を代入すると、x についての二次方程式ができます。x について解くと、x イコール1。ということで、従って、最大値3分の1、括弧 x イコール1の時、最小値マイナス1、括弧 x イコールマイナス1の時、括弧閉じるを取ると書けば出来上がりですね。ちょっとした補足説明を今からしたいと思います。はい。このあたりまで来るとですね、まあ、同じことの繰り返しで、もう疲れてしまう受験生の皆さんが少なからずいらっしゃるのですが、多分疲れてしまっていると思います。しかしですね、数学に対する考え方が変化してきたのではないですか。アスナロ数学という参考書、まあ、シリーズものだったんですが、実は結構難しかったんですね。難しいんですが、素晴らしい参考書でした。で、アスナロ数学自体には、こんな根節丁寧な解説は一切ないんですよ。第2問から第5問までの解説は全部でわずか4ページです。ところで、前分けについてはですね、最大値と最小値を出して、受験生に自信をつけさせた後で、次のページに小さな字で、前分けの必要性についての説明があるんです。私も鍋つぐ先生に習いまして、前分けを無視して、とりあえず、最大値最小値が出るところまで解いてみました。で、それが出てしまった後でね、でも答案としては不十分だから、ということで、倍分けについて考え直せばいいと思うんですが、とりあえず問題が解けることが大切ですよね。特に数学は不得意だっていう風に感じている受験生はですね、とりあえず最大値も最小値も計算できた。あと何を勉強すればいいのかっていう風に、感じていただくと数学の勉強進むと思います。もちろんですね、答案として書くときには倍分けがぜひとも必要です。でもね、最初から倍分けでは数学の問題を考えるのは嫌になってしまうんですよね。かつての私もそういう感じの受験生でした。なべつぐ先生はですね、そんな受験生の心理をよーくご存知なんでしょう。で、とりあえず答えが出た後だったら、倍分けも苦ではないと思います。問題をうまくできた後の楽しい処理として倍分けに取り組んでください。で、アスナロ数学の素晴らしいところは、問題の絶妙な配列にあります。その素晴らしさが理解できないと、単に難しい参考書になってしまうんです。解説が丁寧なわけではありません。問題の並び方がとても素晴らしいんです。2、3、4、5。まあ、そのうち1個私は勝手に言った問題なんですが、2、3、4、5の順で最大最小問題を段階的に解いてくると、多分数学少し得意になっていると思います。いかがでしょう？最後までご視聴いただき、ありがとうございました。いいね、と、チャンネル登録をよろしくお願いします。ヨゼフでした。さよなら。